です。こんにちは。今日はちょっと聞きかじり講座っていうのをやってみますか。これから少しいくつか。いや、なんかね、いい話いっぱいありますね。いや、聞きかじりの知識で恐縮なんですけど、これはいいなと思ったんでね、少し再構成して喋ってみたいと思うんですけれども、今日聞きかじり講座第1回。自殺なんて言葉が心をちらっとよぎっちゃった時にちょっと楽になるかもしれない話みたいなしてみますか。ね、言ってみましょうね。まずね、これははーと思ったんだけどね、遺伝子、人間の体って遺伝子でできてんじゃん。遺伝子がこう伝わってこう次の世代を作って自分の体も作ってんじゃん。遺伝子って誰が書いたのかって話、へーと思ったんだけどね。遺伝子ってそもそも、ものすごいちっちゃいじゃん、この螺旋状の、DNA みたいなことだよね。あのね、大きさがね、針の穴、お裁縫の針あるじゃん。お裁縫の針の穴をさらに100万等分するんだって。100万等分したこのここのところのところのスペースに分厚い辞典1冊分ぐらいの情報が書き込まれてるんだって。すごいね。その情報がこう体を作っていったりするわけさ、俺らをね。針の穴のあんなちっちゃいの100万分の1のスペースにでっかい辞書1冊ドスンって書き込まれてるんだって。それが遺伝子情報なんだってね。となるとさ、誰が書いたそれ、ものすごい作業だよね。ね、もちろん人間にはできないよね。だって人間がそれできてるんだからさ。かといってさ、神様とかいう言葉を科学者は持ち出さないんだよね。科学者はね、サムシンググレートっていうんだって。何かわからないけど偉大なもの、サムシンググレート、まあ神というふうに訳してもいいかもしれないけどね。サムシンググレート、何か偉大なる力がその遺伝子情報を書き込んで、それによって私たち人間ができているらしいさ。すごいことだね。大きな大いなる力がやっぱあるんだね、どっかにね。だって誰かが作んなきゃできないもんね。そんなこんなちっちゃいところに辞書一冊書き込むなんてさ、ね、何か偉大な力がやっぱあるんだよね。これスピリチュアルの話じゃなくて学者が言ってる話だから、博士が言ってる話だからさ、科学者が言ってる話だからさ、いいよ、信憑性あるよね、なんかね。そしてね、人間の細胞っていうのは60兆あるらしいですよ、体の中に。ね、一個一個の細胞がもちろん遺伝子情報で出来上がってるんだけどさ、それがさらにこの体の中には60兆詰まってるってよ。これちなみにね、60兆ってもちろん誰が数えたわけでもなくて、なんとなくじゃないんだけど、もちろん計算に基づいて、体重1キロあたりに1兆細胞があるらしいんだよ。ってことはまあ体重60キロだよ。ってことはさ、体重100キロの人はさ、100兆の細胞があるんだよ、この中に。ね、まあ60兆でしょうか。60兆の細胞が入ってるわけよ、この中に。ね、そうするとね、まあ60兆って数イメージつかないじゃん。若干イメージつけようと思うと、地球の人口は70億人。ね、ってことは地球の人口の9000倍、地球にいる人間を全員集めて、それを9000倍した数がこの中に入ってるんだよ。すごいね。地球の人間を全部集めてきて、それを9000倍したちっちゃいやつらがこの中に入ってるんだよ。すごいね。そんでさ、そいつらはさ、60兆のこいつらはさ、ちゃんと自分の仕事してるじゃん。そしてなおかつ隣の細胞と助け合うっていうかさ、だって胃とか肝臓とかさ、あれは一個一個の細胞がこう固まって、よし俺らは胃として頑張って働こうぜ、よし俺らは肝臓として頑張って働こうぜって決めてるわけだからさ、そして喧嘩もすでにこの中で働いてるわけじゃん。地球の人口全部の9000倍のちっちゃい人たちがこの中で協力して戦争もせずに働いてるわけじゃん。これなんかすげえことだよね。やっぱりものすごいことが起きてるよね、この中で。そしてね、これも細胞一つ、一番最初に細胞がプチって生まれたじゃん、ね、細胞一つが生まれる確率っていうのが、これある遺伝子の学者が研究したらしいんだけど、1億円の宝くじが1回じゃないよ、1億円の宝くじが100万回連続で当たるのと同じくらいの確率なんだって、細胞が出来上がるのは、できるのがプチって最初。1億円の宝くじが連続で100万回当たる奇跡を通り越して出来上がってるわけだよ。それが詰まってんだよ、サムシンググレートの力も借りて。
あんまり考えずに過ごしてるけどさ、ものすごいことが起きてるね、俺らの中では。的な感じでね。あと、そうそう、遺伝子っていうのはノーベル賞学者もその辺のおっさんも 99.5% 一緒なんだって、遺伝子っていうのは。ものすごいね、ほぼ一緒ってことだよ。ノーベル賞学者もおっさんもその辺のおばはんもガキもその辺の。ちゅうことはさ、まあ可能性あるってことじゃんね。まあできることをまとめるとね、あなたはものすごいラッキーの連続で生まれ、そして大いなる力に生かされている、そして無限の可能性を秘めているっていうことが、ちょっと科学者の本を読んで分かりました。いいね、もう一回繰り返そうか。あなたはものすごいラッキーの連続で生まれ、大いなる力で生かされている、そして無限の可能性を秘めている。うん、これ今日いいこと言ったね。まあそんな感じで頑張っておこう。いずれにせよ奇跡の塊だ俺らは。よし、やっとこう。嵐でした。頑張ってけ。